あ、なんか消してしまった。あ、つけた。これ、新しいマンションのマンション、まあアパート、まあ一応マンションなんですけど、なんかマンションっていうとなんかすっげーいいとこに住んでるみたいな感じするんじゃないですか。だから、まあアパートって言った方がいいのかなっていう感じなんですけど、まあ、一応マンションなんですけど、これ玄関なんですけど、玄関にほら姿見の鏡ついてますよ。すげえいいでしょ。今からちょっとね、なんか甘いものをね、もう食べずにいられないくなってるんですよ。どうしよう。だからそ買いに行こうと思って今ちょっとここまで玄関まで来たんですけど、そういえばなんか新しいところに引っ越して。玄関のドアにこうほらなんか鏡がついてるからちょっと撮ろうかなと思って持ってきました。スマートフォンで撮ってます。今からちょっとね甘いもの買いに行ってきます。すぐ近くにもう何ですかコンビニがあるわけですよ。だからちょっと買ってきます。なんかねだからほら糖質制限してますけど、もうね甘いものをね食べずにいられないんですよね。これどうしたらいいんだろうか。それがだあのほらコンビニに行くとどこのコンビニでもセブンイレブンでもなんかあのほらなんかローソンでもファミリーマートでもなんかほらシュークリームの安いなんか100円とか200円とかわかんないけどそれくらいのほらでっかいシュークリームあるじゃないですか。絶対ありますよねあれね。あれをね絶対買ってしまうんです。それがね買ってしまうんですけど。1個じゃなくてあれを2個と必ず買うやつですよ。必ず買うやつがあのシュークリームでかいやつを2個買って、あとね何あれなんだっけ、ニューヨークですげえ人気のやつ今、雪見大福がニューヨークですげえなんか人気らしいんですよ。それでへえそうなんだ、まあ美味しいけどね雪見大福と思ってて、ちょっと食べてみっかなとか思って、この間食べたんですよ雪見大福を。したらねなんか久しぶりに食べたらすげえうまかったんですよ雪見大福。それから毎日雪見大福買ってるんですよね。だからシュークリーム2個と雪見大福1個買って、それとねもう1個ねなんかプリンとかなんか買う、4つ買うんですよ毎回ですよ。それしかも、ね毎食後ですよ。食後必ず、まあ毎食って言っても僕は2回しか食べないんですけど、1日に。だから1日に2回それを食べてるわけですよ。4つのスイーツを食べてるわけですよ。やばいでしょこれ。まあでももうね、なぜかスイーツを食べずにいられない体になってしまってるんですよね。だから糖質制限やってるから、そのほら結局炭水化物取らないと体の中の糖が足りないみたいな感じになって甘いもの食べたくなるんですよね。だからといって4つもスイーツを毎回食後に食べていいんだろうかと思って、昨日ねよしもうこれでやめるって言って夜買ってきたのに、また今朝食べたくなっています。今日は2022年の5月何でしたっけ、19だっけ、18か19かどっちかです。23からハンガリーに行きます。それで皆さんちょっと今からスイーツ買ってきます。これ玄関です、僕の。見せていいかな、玄関をあんまり見せたくないかもしれないけど、これサンダル、これライプツィヒのデパートで買ったやつです。そしてここにスーツケースを置いている、この感じ。ブーツはこれスノーブーツ、なんだっけあれ、ノースフェイスのやつ。これは一体の知れないなんか安物のローファーです。これはもうね普段履くやつはほらもうすぐダメになるから安いやつを買ってます。こんな感じで他何も置いてないですけど。この中にも入ってます、この靴箱の中に入ってますよ。靴箱あんま見せたくないけど。靴じゃないものも入っているみたいな。ああ、玄関
こんな感じになりました。前のなんかあのクソ狭いとことはもう全然違います。すごいわ前の前ってもうつい2週間前まで住んでましたけど、すっごい大変でしたね。あつこよりはもうそれはもうとても良くなりました。皆さんのおかげで、本当に皆さんに感謝して、もうこれからもですから犬の輸入はその本当に皆さんのことを考えて、もう本当にその依頼者の方々のためのことを第一に考えてやろうと思っています。本当に皆さんに感謝して新しいところに、まあまだ人並みとは言えませんが、少しはなんかいいところに住めるようになりました。皆さんどうもありがとうございます。それではちょっと今からあまりも買ってきますよ。もうなんかダメみたい、体がそういうシステムに組み込まれてしまった、もう甘いものを食べなきゃいけない体になっているみたいな。それでは皆さん失礼します